ココノのムービーセレクション。こんにちは、ビデックスのモコです。今回も弊社で配信中の、マロナの幻想的な物語というアニメーション映画をご紹介します。はい、フランスのアニメーション映画らしいです。で、古そうっていうかちょっと昔の作品っぽく見えるんですけど、割と最近の作品で、フランス語じゃなくて吹き替えで見ると、あの女優のノンさんが吹き替えをされています。弊社で配信されてるのも吹き替えなんですけど、一応私も吹き替えで見てみました。すごいいい作品なのでちょっとご紹介します。あらすじを読み上げます。9匹の兄弟の9番目の末っ子に生まれたマロナ。マロナっていうのがこのワンちゃんなんですけど、はもともと9番目の子なのでナインっていう風にお家で呼ばれていました。生まれて間もなくして彼女は家族から引き離されて曲芸師のマノーレという男の手に渡ります。で、マノーレは彼女にアナという名前をつけて一緒に暮らしました。幸せな日々が訪れたかのように思えたのですが、てんてんてんということで、なんか全部てんてんてん最近紹介してる作品全部最後てんてんてんってなってるんですけど、なんかその何人かのご主人のもとをこうてんてんとしながらいろんな人と出会ってマロナが成長していくみたいな話なんですけど、これただ成長するだけじゃなくて初っ端から割と切ないです。このなんかカラフルでハッピーな感じに見えるんですけど、割と話としてはちょっと切なさがある感じになってます。で、この物語はこのワンちゃんのマロナの視点から描かれてるので、セリフとかもそのワンちゃんの気持ちが中心なので、あ、なるほどなって思う場面が結構あったりとか、なんか人間のそのなんだろう、欲深さとかなんか優しくない部分みたいなのが垣間見えたりとかして、すごいなんか、ああ良くないなって改めて考えさせられる部分もあったりとかしました。で、何よりもこれ絵のタッチがすごいんですよ。なんかその予告とか調べていただくとこう動きとかも見えてわかると思うんですけど、なんかこう一つの描き方で描いてない、いろんな筆とかいろんなペンとかを使っていろんなタッチで描いていて、それぞれのキャラクターとかものがこう動くので、なんか本当に不思議なものを見てるような感覚になります。で、なんか私最初古いアニメーション作品なのかなって思ってたんですけど、そうではなくて、なんか古いアニメーションっぽい技法も使われてるんですけど、場面によってなんかその切り取った絵が平面でこううにょうにょ動いたりとかするのを見ると、あのビットワールドみたいだなって思いました。懐かしいなっていう気持ちもあったりして、なんかすごい複雑な気持ちになりました。ある意味新鮮だなって思いましたね。で、まあ、生きてるとつい自分のことばっかりになりがちだなって思うんですけど、なんかそのマロナの視点で人間と一緒に過ごした時間みたいなのを見せられると、なんか誰かと過ごした時間、自分が中心じゃない時間もなんか大事だったなみたいな、大事にしていかなきゃなみたいに思わせてくれるところがあって、すごい私は映像だけじゃなくてなんかお話もすごい好きな作品です。弊社で配信中なのでぜひチェックしてみてください。